どうもトライトです。2021年も残りわずかとなりました。世間では東京オリンピックで金メダルラッシュや大谷翔平のメジャーでの活躍、大物芸能人の結婚といった嬉しい話題もありましたが、新型コロナウイルスによる猛威によりデルタ株や最近ではオミクロン株といった次々と新型のウイルスがあり、今年もコロナウイルスに振り回されましたね。そして今年もマイクラ界ではいろいろな出来事がありました。ということでマインクラフト2021話題のニュース総決算を紹介いたします。今年といえばやはり洞窟と崖のアップデートでしょう。6月9日に第1弾、12月1日に第2弾のアップデートがあり、今回は2回に分けてアップデートがありました。第1弾では銅や飛来心、望遠鏡、鉄、金、銅の原石やアメジスト、ディープスレートに粉雪、ウーパールーパー、ヤギ、グローベリー、ドリップストーン、ドリップリーフなど大量の新アイテムやブロック、モブなどが登場しました。そして第2弾では高さ上限の開放にブレンディング機能、 Java 版と統合版で同じシード地でもほぼ地形が一緒や新バイオーム、洞窟が一気に変わる洞窟革命といったバイオームや地形に関する大きな変更がありました。これにはみんな大喜びですね。高い山を探し回ったことでしょう。しかしマイクラライブ2020で紹介していたボーデンやバンドル、考古学発掘調査はまだ登場しておりません。ボーデンは次期大型アップデートに出る予定ですが、バンドルと考古学はその情報がありませんでした。洞窟と崖のアップデートでは新たな洞窟で大いに楽しんだことでしょう。サバイバルがより楽しめるものになりましたね。続いて残念なお知らせがありました。 Java 版のハイブサーバーの閉鎖が4月の15日にありました。理由としてはお金の問題でした。サーバーを維持していくには莫大な費用がかかりますからね。 Java 版はバージョンを変えることができ、そのバージョンに合ったサーバーをいくつか立てる必要がありますからね。統合版はバージョンを変えることがほぼできないため、それと比べたら費用が全然違います。最後の日に Java 版の Hive で遊ばせていただきました。なくなったのは残念ですが、統合版1本で頑張ってください。続いても残念なニュースでしたね。マインクラフトアースのサポート終了のニュースがありました。1月の初めくらいに急に飛び込んできたニュースで驚きました。6月30日にサポートが終了しできなくなってしまいました。早期アクセスのまま終わってしまい、残念ながら正式リリースすることなく終了です。コロナ禍で外に出ることが難しくなり、お金の回収も難しくなったのでしょう。残念ながらマイクラゲームが一つなくなってしまいました。続いてはレガシーランチャーの終了です。今現在ではマイクロソフトアカウントに統合したことにより、昔のランチャーはもう使えないようです。そして新しいマインクラフトランチャーに代わり、モヤンアカウントからマイクロソフトアカウントへの移行が始まりました。発表は去年からありましたが、今年の初めに移行が開始されたようですが、アカウント数が多く少しずつしていくようになりました。自分は8月26日にアカウント移行ができるようになり、アカウントの移行方法について紹介しました。まだアカウント移行をしていない方は早めにしておきましょう。あの辰波さんが引用ツイートしてくれた動画ですので、よかったら動画を確認してください。アカウント移行の理由については、セキュリティの強化のために行ったそうです。もしアカウント移行をしなかった場合は Java 版のマイクラができなくなってしまうので、必ず移行しておきましょう。続いてソニック・ザ・ヘッジホック30周年記念としてマイクラとコラボしました。あのソニックがマイクラで遊ぶことができ楽しんだかと思います。ハイブとのコラボもあり、ミニゲームでよく遊びました。またあのミニゲームが遊べたら嬉しいですね。続いて Xbox ゲームパスにマイクラが登場しました。マインクラフトライブ2021で紹介していた内容で、こちらは毎月850円支払うことで100種類以上あるゲームを遊ぶことができます。発売当日に遊ぶことができるゲームもあったりし、その中にマイクラも追加しました。しかも Java 版統合版両方遊べます。最新作もプレイできるこちらの Xbox ゲームパスを利用してみてはいかがでしょうか。最後にマインクラフトダンジョンズです。
セーブデータの共有のクラウドセーブやダウンロードコンテンツにネザーの炎などの新マップに加え、ワンランク上の黄金装備の登場。古代狩りで黄金装備を入手し、難易度がアポカリプス25まで増加しました。12月には新シーズンのクラウディークライムが登場しました。その一部であるザ・タワーは最初は初期装備で始まり、ゲームを進めながら報酬を手に入れ、少しずつ装備を充実させながら攻略していきます。上に進めば進むほど難しくなっていきますが、マントやスキン、エモート、ペット、フレアなどの新しい装飾アイテムのロックを解除することができます。新シーズンでまた再開してもいいですね。以上、今年のマイクラの話題となったニュースを紹介いたしました。大型アップデートなどの嬉しいアップデートニュースもありましたが、マイクラアースや Java 版 Hive のサポート終了といった残念なニュースも多かったですね。来年はどんなニュースが舞い込むのでしょうか。そして新年一発目の動画はマインクラフト2022に関するニュースを紹介いたします。それではマインクラフト2021話題になったニュースを紹介いたしました。ご視聴ありがとうございました。来年もよろしくお願いいたします。良いお年を。